こを見ている。修行の成果の見せ所ですね。たまりやがれ。私がやらなくてはならないの。
かつての仲間とも決別し、バルディアを滅ぼしたレディンは旧バルディアの領主全員を処刑。全てを自身ただ一人が管理する体制を作り上げる。そうして新たな国を起こしたレディンは続けてバルディア同様にダルシスも滅ぼさんと兵を進めるのであった。本当にやるのですか？ダルシスを攻めるなんて。私にはすでに引き返す道はない。ついてこれないのならば。私は離れませんわ。あなたの行く道こそが私の道。そうか。さあ、レディン様。レディン。聞け！ダルシスの将兵よ！我が名はレディン！バルディア王家最後の一人にしてバルディアを滅ぼし新王国の王となったものだ。我はこれよりダルシスを占領する。我に従うことを是としない者は剣を取りかかっ。この戦いでダルシスを滅ぼす。皆私に続け！
レディン様のご意志に従いますわ。どうしてこんなことに。ダルシス帝国を守るぞ。誇り高き帝国の力見せてやる。行くぞ。